ゆっくり解説。黒澤明が最も信頼した俳優。日本映画の両親、志村隆。その知られざる生涯と不滅の傑作ベスト10。ねえマリサ、昭和の日本映画って、今見ても色褪せない名作がたくさんあるけど、画面にいるだけで空気がピリッと引き締まるような、本当にすごい俳優さんがいたわよね。ああ、まさにレジェンド揃いだよな。その中でも今回は、あの世界の黒澤明監督が最も信頼し、日本映画の両親とまで呼ばれた不世出の名優、志村隆を解説していくぜ。志村隆さん、七人の侍の頼れるリーダー役、すごく印象的だわ。日本映画の両親なんて、なんだか彼の人柄そのものを表しているような、素敵な呼び名ね。その通りだぜ。黒沢監督からの信頼は絶大で、出演した黒沢映画はなんと全30作品のうち21本。これはもちろん歴代最多出演記録だ。世界の三船と言われた三船敏郎ですら16本なんだから。志村隆がいかに監督にとって特別な存在だったかがわかるよな。まさに黒沢組の顔であり、作品の魂を支える大黒柱だったんだぜ。21本も。それはもう、監督にとって唯一無二のパートナーって感じだったのね。そういうことだな。というわけで今回は、志村隆さんの知られざる生涯をたどりながら、彼の魂の演技が光る不滅の傑作を、ランキング形式で10位から順に紹介していくぜ。第10位。男はつらいよ。噂の虎次郎。1978年。いよいよランキングの発表ね。まずは第10位からだけど、晩年の志村隆さんって、どんな役を演じていたのかしら？やっぱり、重厚な役が多かったのかしら？おう、早速行くぜ。第10位は、1978年に公開された国民的シリーズ、男はつらいよ噂の虎次郎だ。これは志村さんのキャリア晩年を飾る重要な一本で、彼にとって最後の虎さんシリーズ出演作になったんだぜ。虎さんシリーズに出ていらっしゃったのね。最後の出演だなんて、なんだか感慨深いわ。どんな役だったの？ああ。彼が演じたのは、ヒロシのお父さん、諏訪陽一郎っていう役だ。ただのゲスト出演じゃないぜ。彼の役者人生の円熟味が凝縮された。本当に温かくて心に響く名演を見せてくれるからこそのランクインなんだ。ヒロシさんのお父さん役、虎さんとはどんな風に絡むのかしら？旅先の基礎で偶然再会するんだが、見どころは旅館でのシーンだな。お調子者の虎さんを前に、ひょうひょうと、しかし確かな重みを持って陽一郎が虎さんに今昔物語の一節を語るんだが、そのセリフが強烈でな。いくら美人でも、死んじまえば骸骨。って、人生の無常を諭すんだ。この時の志村さんの演技が圧巻なんだぜ。ベテラン同士、渥美清さんとの味わい深い掛け合いも、まさに名人芸のぶつかり合いで見応えがあるんだ。死んじまえば骸骨。すごいセリフね。それを志村さんが言うから、ものすごく重みがあるんだろうな。なんだかドキッとしちゃうわ。その通りだぜ。志村さんが演じることで、その言葉に説得力が生まれる。彼の持つ圧倒的な存在感が、国民的喜劇にぐっと深みを与えているんだ。晩年のキャリアを語る上で絶対に外せない名演だぜ。第9位。日本の一番長い日。1967年。志村さんって、お父さん役とか庶民的な役のイメージが強いけど、政治家みたいな、ちょっと硬い役もやったことあるのかしら？鋭い質問だな、レイム。第9位はまさにそんな一本。1967年公開の歴史大作、日本の一番長い日だぜ。三船敏郎さんや結城周さんをはじめ、当時の東宝オールスターが総出演した超大作なんだ。オールスター映画で政治家役。でも、それだけ大物俳優が揃っていると、埋もれてしまいそうじゃない？それがそうじゃないからすごいんだぜ。この映画での志村さんは、まさしく、いぶし銀の真骨頂。出演時間は決して長くないんだが、その存在感は他の主役級俳優に一歩も引けを取らないんだ。短い時間で強烈な印象を、具体的にはどんな役で、どんなシーンだったの？彼は内閣の情報局総裁、下村博っていう役なんだ。
終戦をめぐる閣議が長引いて、手続きの煩雑さに不満の声が上がる中、彼が静かに、しかし有無を言わせぬ迫力でこう言うんだ。あらゆる手続きが必要だ。儀式と言った方がいいのかもしれない。何しろ大日本帝国のお葬式だからね。ってな。大日本帝国のお葬式。たった一言で、その場の空気も、歴史の重みも全部伝わってくるような、とんでもないセリフね。だろ？この一言で、ただの終戦処理じゃない。一つの時代が終わるっていう途方もない事実を観客に突きつける。わずかな出番でこれだけのインパクトを残すんだから、まさに伝説の名演と言えるんだぜ。第8位、酔いどれ天使、1948年。さっきから黒沢映画って何度も出てきてるけど、志村さんと黒沢監督って、そんなに昔から一緒に映画を作っていたの？おう、その歴史を語る上で絶対に外せないのが、第8位の酔いどれ天使だぜ。1948年公開、これは企画当初、志村さんが単独主演としてクレジットされた記念碑的な作品なんだ。企画当初は？ああ。この映画の凄さはそこだけじゃない。実はこの作品で、一人の怪物がスクリーンに解き放たれたんだ。その男こそ、若き日の三船敏郎だぜ。三船敏郎さん、この映画が初共演だったのね。ああ、記念すべき初コンビ作品だな。志村さんは口が悪くて酒好きだけど、患者を見捨てない人情家の医師真田役。対する三船さんは、結核に侵されながらも虚勢を張り続ける若いヤクザ松永役だ。当初の主役はあくまで志村さんだったんだが、三船さんの野生的でエネルギッシュな演技が黒沢監督の魂に火をつけちまったんだ。その結果、物語は志村さん演じる医師と、三船さん演じるヤクザの、まるでダブル主演のような二人の魂のぶつかり合いへと昇華されていったんだぜ。ベテランの名優と、荒々しい新星。なんだか想像しただけでビリビリきそうだわ。まさに演技合戦ね。その通りだぜ。志村さんの持つ懐の深さと、それを突き破ろうとする三船さんの鋭さ。この対照的な二人の化学反応こそが、この映画を単なるヒューマンドラマじゃない、伝説の領域にまで押し上げたんだ。まさに、世界の黒沢と、世界の三船、そして名優志村隆という、日本映画最強のトライアングルが誕生した瞬間だったんだぜ。第7位、静かなる決闘、1949年。さっきの酔いどれ天使では、志村さんと三船さんが激しくぶつかり合っていたけど、二人がもっと穏やかな関係性の役を演じたことってあったのかしら？いいところに目をつけたな。第7位は、まさにそんな二人が見られる1949年の名作、静かなる決闘だぜ。なんとこの作品、志村さんと三船さんが唯一、親子役で共演した映画なんだ。唯一の親子役、それは貴重だわ。三船さんが息子役ってことは、志村さんはやっぱり、どっしり構えたお父さんって感じかしら？その通りだぜ。志村さんが演じるのは産婦人科医の父親幸之助。そして三船さん演じる息子教授もまた医師なんだが、彼は野戦病院での手術中に、不注意で患者の梅毒に感染してしまうんだ。梅毒に。当時は今よりもずっと怖い病気だったんでしょ？しかも婚約者もいたのに。ああ。だから教授は誰にも言えず、たった一人で病と戦う静かなる決闘を心の中で続けることになる。前作のヤクザ役とは180度違う。苦悩を内に秘めるインテリ役を三船さんが見事に演じているんだ。そして、そんな息子の異変に気づきながらも、何も聞かずに静かに見守る父親を、志村さんが慈愛に満ちた深い演技で体現しているんだぜ。ただ見守るだけ。セリフが少ない分、俳優さんの本当の実力が問われそうね。まさにその通りだ。特に、教授が病を告白した後、親子二人で黙ってタバコを吸うシーンは必見だぜ。多くを語らず、ただそこにいるだけで、息子の計り知れない苦悩をそっと包み込む。その背中と眼差しだけで全てを語る志村さんの演技は、まさに父親そのもの。見る者の涙を誘うんだ。第6位、羅生門、1950年。黒沢監督の映画って、
海外でものすごく評価された作品があったわよね。日本の映画を世界に知らしめた、みたいな。よく知ってるな。その伝説の始まりこそが第6位、1950年公開の羅生門だぜ。この映画がベネチア国際映画祭でグランプリを取ったことで、世界の黒沢が誕生したんだ。やっぱり、その歴史的な作品に、もちろん志村さんも出ていたのよね。一体どんな役だったの？ああ。彼は物語の語り部であり、事件の第一発見者でもある、ソマウリの役だ。映画は、志村さん演じるソマウリが羅生門の下で、わからねえ、全くもってわからねえと、事件の不可解さを嘆くところから始まるんだぜ。事件の当事者じゃなくて、語り部なのね。三船さんとか、他の役者さんの悪が強そうだから、なんだか大変そう。まさにその通りでな。三船さん演じる荒々しい盗賊や、京町子さん演じる妖艶な妻。みんな自分の都合のいい嘘ばかりつくんだ。そんな中で、志村さんの演じるソマウリは、唯一まともな、観客に近い目線を持った良識ある庶民として、物語を支える重要な役割を担っているんだぜ。なるほど。怪しい人たちばっかりの中で、唯一信じられる存在ってわけね。志村さんがいるから、見ている側も安心して物語に入れるのね。と、思うだろ？だが、この映画の本当に恐ろしいところは、物語の最後に、その信頼が根底から覆されることなんだ。実は、そのソマウリも嘘をついていたんだぜ。彼は事件現場から、高価な担当をこっそり盗んでいたんだ。あの志村さんが演じる、一番まともそうに見えた人まで嘘を。もう誰も信じられないじゃない。それこそが黒沢監督の狙いさ。良心の象徴に見えた人物すら、己のエゴイズムからは逃れられない。その衝撃を、志村隆という絶対的な信頼感のある俳優に演じさせることで、人間の業の深さを観客の心に深く刻みつけたんだ。まさに悪魔的なキャスティングと演出だよな。第5位、生き物の記録、1955年。三船さんって、荒々しいヤクザだったり、理知的なお医者さんだったり、本当に役の振り幅が広いのね。なんだか極端から極端な役が多い気がするわ。その極端さの頂点と言えるのが、第5位の生き物の記録だぜ。1955年の作品で、第五福竜丸事件なんかを背景にした、核の恐怖っていう重いテーマに正面から挑んだ社会派ドラマなんだ。核の恐怖。なんだか見るのが辛そうなテーマね。志村さんはどんな役なの？この映画で志村さんは、まさに俺たち観客の代弁者なんだぜ。彼が演じるのは家庭裁判所の調停委員で、司会の原田。そして三船さんが演じるのは、なんと当時まだ30代前半だったにもかかわらず、特殊メイクを施して原水爆を恐れるあまり、家族全員でブラジルに移住しようとする頑固な老人なんだ。三船さんがおじいさん役。しかも30代で。周りから見たら、ちょっと無茶苦茶な行動に見えちゃうわね。ああ、だから家族からは強人扱いされて、裁判所に訴えられちまう。でもその老人は法廷で叫ぶんだ。死ぬのはやむを得ん。だが殺されるのは嫌だってな。志村さん演じる原田は、最初は常識的な立場で彼を諭そうとするんだが、その魂の叫びを聞くうちに、次第に本当に狂っているのはどちらなのかという深い問いに直面していくんだぜ。彼の気が狂っているのか、それとも恐ろしい原水爆の製造に教本する現代の世界が狂っているのかってな。確かに。どっちが正常で、どっちが異常かなんて、誰にも決められない難しい問題だわ。その通りだ。特にラストシーン、精神病院で変わり果てた三船さんを見つめる志村さんの、何も言えない、ただ立ち尽くす姿は必見だ。彼の静かで、深い苦悩に満ちた表情が、この映画の重い問いを、見ている俺たちの心に直接突きつけてくるんだぜ。第4位、野良犬、1949年。志村さんと三船さんのコンビって、師弟とか親子とか、なんだか関係性がいつも濃密よね。もっとこう、相棒みたいな役はなかったのかしら？待ってました。第4位こそ、
まさにその相棒映画の原点にして頂点。1949年公開の野良犬だぜ。これは黒沢監督が初めて挑んだ犯罪サスペンスで、今の刑事ドラマのご先祖様みたいな作品なんだ。刑事ドラマの原点、面白そう。二人はどんな刑事だったの？三船さんが演じるのは、バスで拳銃を盗まれてしまう新米刑事の村上。で、その村上とコンビを組むのが、志村さん演じるベテラン刑事の佐藤だ。まさに刑事ドラマの王道コンビだよな。熱血感の若手と、冷静なベテランって感じかしら。想像するだけでワクワクするわ。その通りだぜ。焦って空回りする村上を、佐藤が経験と観察眼で冷静に導いていくんだ。ただ優しいだけじゃないぜ。同じことを100回聞くのが刑事の仕事だと言って、村上にひたすら聞き込みを繰り返させたり、その厳しさで刑事のいろはを叩き込む。まさに理想の上司であり、最高の相棒なんだよな。そんな厳しい先輩が、捜査に行き詰まった村上を自宅に招くシーンは必見だぜ。自分の子供たちの寝顔を見せながら、多くを語らずにビールを酌み交わすんだが、その背中だけで若手の焦りを包み込む。志村さんの人間味あふれる演技が本当に心に染みるんだ。厳しさだけじゃなくて、そういう優しさもあるのね。最高の先輩じゃない。ああ。激しく動き回る三船さんの銅の演技に対して、志村さんはどっしり構えた正の演技で応える。この二人の絶妙なコンビネーションがあったからこそ、野良犬はただのサスペンスじゃない。今なお語り継がれるバディモノの金字塔になったんだぜ。第3位、ゴジラ、1954年。今までのお話を聞いていると、志村さんって本当に人間ドラマの名優って感じだけど、もしかして、もっと意外なジャンルの映画にも出ていたりするのかしら？はっはっは、これ以上ないってくらい意外な一本が来たぜ。第3位は、日本が世界に誇るあの怪獣映画の原点、1954年公開のゴジラだ。ゴジラに志村さんが、知らなかったわ。でも、あの映画って特撮がメインでしょ？俳優さんとしてはどんな役どころだったの？とんでもない、この映画の魂を支える超重要人物だぜ。彼が演じたのは、ゴジラの存在を最初に突き止める古生物学者、山根恭平博士だ。そもそも初代ゴジラは、ただの怪獣映画じゃない。特撮という当時最先端の技術で描かれながらも、水爆実験への強烈なメッセージが込められた社会派ドラマなんだ。志村さんの演じる博士が、この重厚なテーマを観客に深く考えさせるきっかけを作ったんだぜ。そうだったのね。山根博士は、恐ろしいゴジラを倒せって主張する役だったの？いや、そこがこの役の深いところなんだ。科学者である山根博士は、当初、水爆の洗礼を受けてなお生命を保つゴジラは、抹殺するのではなく、その生命力を研究すべきだと主張するんだ。だが、ゴジラが東京を火の海に変えていく惨状を目の当たりにして、科学者としての探求心と、人道的な見地との間で激しく葛藤するんだぜ。うわぁ。科学者としては世紀の大発見だけど、目の前では人が、ものすごく辛い立場ね。ああ。そして、この映画のテーマを決定づけるのが、ラストの山根博士のセリフなんだ。すべてが終わった後、彼は静かにこうつぶやく。あのゴジラが最後の一匹とは思えない。もし、水爆実験が続けて行われるとしたら、あのゴジラの同類がまた世界のどこかへ現れてくるかもしれないってな。志村さんの重みのある声で語られるこの警告は、ただの怪獣映画で終わらせない、強烈な余韻を見る者すべての心に残したんだぜ。第2位、七人の侍、1954年。いよいよ第2位ね。ここまで志村さんの色々な役を見てきたけど、やっぱり一番、これぞ志村隆って感じの、どっしりした役が見たいわ。任せとけ。第2位は、日本が、いや世界が誇るアクション時代劇の最高傑作。1954年公開の7人の侍だ。志村隆と三船敏郎のダブル主演作だぜ。出たー、7人の侍、もちろん知ってるわ。でも主役はてっきり三船さんだと思ってた。菊池陽を演じた三船さんの破天荒な魅力も炸裂してるが、この物語の真の背骨は、
志村さん演じるリーダー、島田官兵衛なんだ。作品全体を支える精神的な柱として、信氏の襲撃に怯える百姓に雇われた7人の侍たちを、その卓越した知性と人間力で束ね上げていくんだぜ。リーダー、まさに志村さんのための役って感じね。具体的にどんなところがすごいの？まず登場シーンからしてかっこいいんだ。人質を取った盗人を、頭を丸めてお坊さんのふりをするっていう奇策で鮮やかに救い出す。その冷静な判断力と人徳に百姓たちが惚れ込むんだ。志村さんは、歴戦の強者としての威厳と、敗戦続きの浪人の悲哀、そして百姓の苦しみに寄り添う優しさ。その全てを完璧に演じきっていて、まさに理想のリーダー像そのものなんだぜ。うわぁ。強くて優しくて、しかも頭も切れるなんて、誰もがついていきたくなるリーダーね。だろ？そして、全てが終わった後に彼がつぶやくセリフが、この映画を不朽の名作にしたんだ。戦いが終わり、田植えをする百姓たちを見ながら、官兵衛はこう言うんだ。勝ったのはあの百姓たちだ、わしたちではないってな。侍の時代の終わりと、それでもたくましく生きる人々への眼差し。この一言に込められた深い無情感と人間愛こそ、志村隆という俳優が到達した、究極の境地だったんだぜ。第1位、生きる、1952年。ついに第1位ね。これまでの作品も本当にすごかったけど、志村隆さんの俳優人生の、まさに頂点と言える作品は、一体何になるのかしら？ああ、いよいよ発表だぜ。数々の名演を残してきた彼だが、そのキャリアの最高峰、俳優志村隆の全てがここにあると言っても過言じゃない。堂々の第1位は、1952年公開、黒澤明監督の不朽の名作、生きるだ。生きる、タイトルからして、もうすごいわ。志村さんは、どんな役を演じたの？彼が演じたのは、市役所に30年勤め、ミイラと揶揄されるほど無気力に日々を過ごす市民課長、渡辺寛治だ。そんな彼が、ある日突然、自分が胃がんで余命いくばくもないと悟ってしまう。そこから、本当の意味で生きることを見つけようとする男の物語なんだぜ。想像しただけで胸が苦しくなるわ。死を前にして、自分には何が残せるのかって。この映画の本当にすごいところは、物語の中盤で主人公が亡くなって、後半は彼の通夜の席で、同僚たちの回想によって彼の最後の行動が語られていくっていう、斬新な構成にあるんだ。そして、映画史に残るあの伝説のシーンが生まれる。彼が命を懸けた公演が完成した雪の夜、一人ブランコに揺られながら、死んだように生きてきた男が、初めて真に生きた瞬間として、かすれた声でゴンドラの歌を口ずさむんだ。そのシーン。なんだか、歌だけは知ってるわ。想像しただけで涙が出そうよ。だろ？それまで死んだように生きていた男が、人生の最後にたった一つ、自分の生きた証を刻みつけた瞬間なんだ。志村さんの鬼気迫る演技は、見る者すべての魂を揺さぶり、生きるとは何かを問いかけてくる。これぞまさしく彼の生涯最高の代表作であり、映画史に輝く不滅の金字塔なんだぜ。総評、まとめ。というわけで、今回は日本映画の両親志村隆さんの傑作ベスト10を振り返ってきたぜ。なんだか、本当に色々な役を演じてきたのね。温かいお父さんから、厳格なリーダー、苦悩する科学者、そして人生の意味を見つけた一人の男まで、どの役にも、志村さんならではの深い人間味が溢れていたわ。ああ。彼の演技には常に、市政に生きる人々の喜びや悲しみ、そして人間の尊厳が根底に流れていた。決して派手ではないが、その静かな佇まいの中に宿る圧倒的な存在感こそが、彼が日本映画の両親と呼ばれるゆえんなんだろうな。本当にそう思う。ただの俳優さんじゃなくて、作品そのものの心みたいな人だったのね。さて、今回は俺たちなりにランキングを作ってみたが、もちろん人それぞれにナンバーワンがあるはずだ。この作品が入ってないぞとか、私の一番はこれ、みたいなみんなの熱い思いを、ぜひコメント欄で教えてくれよな。最後までご視聴いただき、
ありがとうございました。この動画が少しでも皆さんの心に響いたなら、高評価とチャンネル登録をしていただけると、今後の動画制作の励みになります。それでは、また次の動画でお会いしましょう。